これで良いんだ。どこ行く、どこ行く。それで町のみんなとはちゃんと話せてるの？みんな怖がらずに私と話してくれるの。普段どんな話をするの？大体は夢のことかな。ずっとみんなと夢について話したかったから。けど夢以外にも面白いお話をみんなたくさんしてくれるの。エルデビーゲにはないもののこととか、ここで勉強して覚えたことについてとか、あと背中の羽を褒めてもらったの。キラキラしててとっても綺麗だって。いろんな人がいろんな話をしてくれるのがとっても嬉しいんだ。この前まで話し相手は私だけだったものね。わかってるって。もっとたくさんの人と話した方がいいわ。人はみんな違うんだから、一人でも多くの人から話を聞くこと。そうやってみんなのことを知っていけば神様としても成長できるはずよ。そっか、それなら私もっともっとたくさんの人とお話しするわ。だってもうみんなと話すの怖くないから。ラミゼルさん、よかったね。ええ、まさかエルからこんな言葉が聞けるなんて夢みたいだわ。はい、補充したよ。新しい道具作れるようになりましたよ。よーし、そろそろ掃除した方がいいのかな。でもまだ床は見えてるから綺麗だと思うし。よっ、近くまで来たから顔出して。ソフィー、お前また散らかしやがって。うわー、片付ける、片付けるから。今片付けるところだったの。毎度毎度豪快に散らかしやがって。錬金術で散らかった部屋を作ってやがんのか。うん、またお片付けしてもらっちゃった。何度もごめんなさい。本当に反省してんのか。たく、仕方のねえやつだなお前は。でもどうして片付けまでしてくれるの。やっぱり散らかってる部屋が嫌いだから。ああ、まあ散らかってるのは好きじゃねえな。けど、なんかお前って似てるんだよな、俺の妹にさ。妹？ああ、つっても外見は似てねえけどな、性格っつうか行動が似てるんだよ。好きなことにまっすぐなのはいいんだが、それ以外がとにかくダメで、しかもズボラでな。あいつもよく部屋散らかしてたっけな。おかげで片付けるのに慣れちまったぜ。そうなんだ。あれ？それって私が錬金術以外はダメダメでズボラってこと？今さらかよ。気づくの遅すぎだろ。
枚はどれにしよう。材料はThank you.
行くの？どこに行くんだ？ふう、眠くなってきたな。一眠りするか？てやん！私なら弱点をつけそうです。援護させてください。行くよ。せっとどめ、楽勝楽勝。大きすぎず小さすぎない、いい感じの大きさの石を選ぶのって難しいのよね。と！と！どこに行こうかな。さあ、でかっ。ふっふん、こんにちはソフィーさん。
うしたのピリカさん、なんかすっごいドヤ顔なんだけど。ふっふっふ、どうやら僕はとうとう眠気を克服したみたいなんだ。え、眠気の克服？うん、今もいつもと同じように微妙に眠気を感じてるんだけど、なんかもう寝るほどじゃないんだよね。これが僕の当たり前の状態になってきててさ。大丈夫なの？なんだか体にも悪そうだし。大丈夫大丈夫、毎日睡眠時間はたっぷりとってるんだし。それに万が一のことも考えて眠気防止の飲み物や酸っぱい飴玉とかも用意してるしね。克服したっていう割には準備万端すぎるような。そりゃ余裕ぶっておいて寝ちゃったらさすがにかっこ悪いしね。第一、寝すぎだって体に毒だろうし、まあやれるだけのことしとかないとね。そっか、夜もちゃんと寝てるならさすがに寝すぎだよね。でもあんまり無理しちゃダメだよ、眠い時に動くのは危ないからね。あれ、ピリカさん？ちょっとピリカさん？一瞬寝てた？思いっきり寝てたよ、慣れたとか言ってたのに。あ、でもさ、声かけられたら起きたでしょ。それならセーフだよ、セーフ。寝てる時点でダメだと思うんだけどな。来たね、いらっしゃい。どれが欲しいの？こっち。ありがとう。どうも。どこに向かう？護衛は任せてくれ。よし、できないわけではないですが、作れる種類は限られています。ですがここへ来れば食べたい時に食べたいものをすぐに食べることができるんです。とても幸せなことです。食事ができるのはとても幸せなことなんです。そういえばプラフタの故郷って、干ばつで苦しんでいました。まともに食べられるのは土芋くらいでしたね。こんなにもいろんな食材と料理を楽しめる日が来るなんて本当に幸せなことです。食べたい時に食べたいものを食べられる、当たり前だと思ってたけど幸せなことなんだよね。プラフタさん、ありがとうございます。僕の作った料理を褒めてくれて。いえ、事実を言ったまでです。ノーム君の料理はどれも美味しかったので。あの、お礼にデザートをご馳走させてもらってもいいでしょうか。褒めていただいた僕からの感謝の気持ちです。ご迷惑でなければですが。あ、いただきます。ありがとうございます。すぐに持ってきますね。はあ、不思議なものですね。ノ
馬くんのような美形の男性を前にすると不思議と緊張と鼓動の高まりを感じてしまいます。それって恋？いえ、思春期特有の感情でしょう。異性を過剰に意識してしまうあれですね。まったく厄介な感情です。錬金術でどうにかできればいいのですが。思春期のプラフトか。プラフトにもちゃんとあったんだな。どの依頼を受けよう。さ、どこに行くの？ねえねえ、どこ行く、どこ行く？よーし。それでどうして割っちゃったの？箱に入れて倉庫にしまってたんじゃなかったっけ？実は倉庫を整理してたんだけど、壺の箱結構大きくて、ついその邪魔と思って蹴っちゃって、あの音はトラウマもんだよ。かなり豪快に割れちゃったみたいだね。この前まで置いてなかったんだもん。うっかり邪魔って思うのは仕方ないって。だからお願い、ソフィーさん、あの割れちゃった壺を直して。そう来ると思ったよ。その割れちゃった壺のかけらとかって持ってる？必要かなと思って一応持ってきたよ。はい、これね。助かったよ。うん、この材質の壺ならなんとか治ると思うよ。素材集めはもちろん手伝うから、壺の修復お願いね。よし、これなら新しいレシピ出来上がり。材料はっと、まずはあれから。いや、それとも、うんうん、なるほど。まずはあれからパパッと仕上げちゃおう。できた。うん、こんな感じかな。これで喜んでもらえればいいけど、早くアレットちゃんのところ持ってってあげよう。草原はいいですね。どこに行こうかな。草木に隠れてない分
素材も見つけやすいですし。警戒しろ。の弾くれてやるぜ。
し直せ。当たると後悔するぜ。くらっ、強くなれるということか。また強くなっちまったぜ。どこに向かう？護衛は任せてくれ。よーし。カティさん、今日も資料整理してるんですか？ううん、今日はただ読んでるだけよ。かなり厚い本だけど、これ全部カティさんが？まあね、こうしてみると結構集めたな。まだまだ埋まってない箇所もあるんだけどね。カティさん本当に好きなんですね。なのにどうして見聞員辞めちゃったんですか？前も言ったと思うけど、すっごい忙しくてね。だから辞めたのよ。でも好きなんですよね。いや、限度があるって。ありとあらゆる情報が集まるの？しかも
こっちの都合をお構いなしに期日が決められて、それまでにむちゃくちゃな量をまとめるとか言われるし、いくら好きなことでもそんな環境で続けたら嫌になってきちゃうでしょ。だから見聞員を辞めたんだけど、そんな時に都合よくこっちの世界に連れてこられたのよ。それでこのお店を始めたんですか？人が集まるから適度にいろんな情報も入ってくるし、何よりのんびり経営できると思ってね。ほんと、エルデビーゲ最高だわ。あの頃に比べて天国もいいところよ。そっか、帰る気がないって言ってた気持ち、わかる気がします。まあ、関心がないって言うと嘘になるけど、みんなから聞いた話をまとめてると、あの頃には知らなかったこととかも結構あってね。世界にはまだまだ私の知らないことが溢れていたんだなって思うとね。ま、だからってこの最高の生活を捨てる気にもなれないんだけど、ほんと悩みどころよね。どんな依頼があるかな。報告しちゃっていい？報告し、ありがとう。これが報酬よ。うん。うん。これならすぐに報告できるね。一つくらい言っても許されると思うな。そんな気はありませんよ。僕はここで働くのは大好きですし、それにカティさんはあのままでいいんです。あんなに堂々とサボってるのに本当に全然怒ってないの？はい、むしろ憧れます。あんな風に常に余裕を持った生き方に、いつ見ても絵になる人だな。え？実はその僕、ずっと前から絵を描いてみたいなって思ってたんです。そうなんだ。ノーム君ってどんな絵を描くの？今はとにかくいろんなものを描く練習をしています。こっちに来てからやっと始められたので。そっか、あたしも描き始めの頃。ソフィーさんも絵を描かれるんですか？うん、錬金術のレシピって文字だけじゃなくて絵で描かないといけないところもあるからね。そうなんですか、すごいな。錬金術だけじゃなくて絵も描けるなんて。僕ももっとたくさん描こう。描きたい人は自信を持って描けるくらいに。